皆さんこんにちは。人手不足をレスキューするナナトニックセルフの井見誠です。今日先輩何でしょう、はい、今回はですね、はい、前回の引き続きなナナトニックセルフで使うジグ40銭の後編ですね。ジグ40銭から、はい、どうぞよろしくお願いいたします。お願いします。はい、ではまず21戦目ですね。21番としてこのバタ板ですね、歩み板とも言いますし、まあ、ブリッジともね言ったりします。クローラーものとかねタイヤもの積んだりするんですけれども、積み込みする時には絶対必要なものですね、このね、はい、バタ板を使います。で、私たち7トンという積載なので、これ1本あたりが 3.5 トンね、あの耐荷重ね、という形になっておりますので、2本で7トンという感じになります。続きまして、はい、22番といたしまして、輪切ですね。この2メートルの輪切をね、通常8本積んで、こちらその半分のね1メートルの輪切を4本積んでおります。このね、輪切はですね、結構荷物を乗せるときに、ね、フォークリフトとかでね、乗したりするときはですね、爪がね、抜けるようにね輪切を置いて、その上に荷物を置くという感じで使ったりしますし、その後ね、まあ、玉掛けするときもですね、荷物の下にね釣り具を通しやすいようにするためにもね、こういった輪切を使います。輪切はですね、他にもいろいろ使い方があって、アウトリガーのねちょっとね軟弱なところのね補強にも使ったりもしますので、こうねあるといろいろ使います。23番目はねこちら水平器ですね。ハウス積んだりしますので、設置までやります。設置の時はですね、ちゃんと水平を出してですね、安定した状態でね、あの設置 しないといけないので、こういったね水平器を使います。トイレの時もですね、ある程度ね水平を取って設置するようにしてます。はい、なのでですね、そういった水平を取るためにもですね、こういった水平器を積んでおります。14番目は、こちら安全帯ですね。ベルトと昨今はね、もうほとんどハーネス型がまあ主流だとは思うんですけれども、私たちね、あの作業って言ってもね、結構荷積み荷下ろしがメインなので、ベルト型のね、安全帯を使用しております。ハーネスが必要な現場ですよね、割と現場事務所なんかにですハーネスが置いてありますので、そちらでちょっとお借りして、まあ、使うようにしております。で、25番目が窃盗ハンマーですね。こちらはですね、現場で杭を打つ時があるんですね。安全看板とかですね、センスなんかを設置する時に杭なんかを打ち込むためのハンマーですね。トイレの杭を打つ時も、使ったりしましたね。続きまして26番目なんですが、こちらが安全ベストですね。反射材のついたメッシュタイプのベストになっております。これはですね、夜間とか見えにくい時とかはこう装着したりするんですけれども、今回もですね、高速上で作業するときなんかは日中でもね全ベストつけたりはします。これね、お客様の指定でね、ベスト着てくださいねってことがありますので、車に積んでおります。続きまして27番目がですね、こちらが下敷きシート。よく使うのはですね、セメントを積むときに、ね、雨が降っててタイヤの板が濡れてるときとか、そういったときにですね、水は切ってもですね、やっぱり湿ってるので、まあ、染み込んでこないようにですね、荷台の間にこういったね乾いたシートを敷いてです、その上にセメントを乗せるようにしてます。水濡れ厳禁のときもね使ったりします。はい、それに付随してこちらです、28番2番目トラックシート。平野トラックの乗られてる方はね、トラックシートはね絶対積んでるとは思うんですけれども、これもね私たちのこの7トンユニセルに合わせた、ね、サイズに合わせたトラックをねオーダーで作っております。鳥居にねこれはまるようになってますので。続きましてこちら29番目なんですが、こちらですね、ネット、これまあ小バッグにもまあ使えるんですけれども、まあ、晴れていても軽いものでこう飛んでいったりすることがあるんですね。軽いものが飛ばないように、まああの空気をある程度逃がして押さえときたいなっていう時にはこういったネットを使います。続きましてこちら30番バールです。やっぱりね、バールで一番私たちで使うのは鉄板の敷設の時ですね。これでね微調整をしていきます。手鍵がない時はね手鍵の代わりにでも使えるんですけれども、やはり重いのでこういった鋼材とかですね、重量物をですねちょっと荷物を今日動かす時に使ったりします。もっと半分ぐらいの長さものも持ってますし、2倍以上のものも持ってます。テコの原理を使う時は長い方が有利なので、鉄板をちょっと移動させる時にね、より長いものでこう移動させたりはします。31番では毛布ですね。毛布はですね4枚以上はね車に積んでいます。通常ですね、例えばハウスで引き戸の場合だとか、引き戸を外してですねハウスの中に倒して、まあ、養生して、まあ、運ぶことがあります。こういった時もですね、こういった毛布を挟むことによってですね、その割れを振動を防いだりとか、傷がつくのをね防いだりします。あと、まあ、あの新品のね塗装が新品のそういったボックスだとか、傷をつけたくないものにはですね、あとこういったね毛布を使って養生します。ではですね、続きまして32番、重要なお知らせです。なんとついにその時が来ました。
岡山労働局より許認可がおりましたので、ユニセルロジ運営の岡山トレーニングセンターにて小型移動式クレーン運転技能講習の国家資格の取得が可能になりました。毎月開催いたしますが、これから小型移動式クレーンの仕事に就きたいという方はぜひ弊社でご受講いただければと思います。岡山市南区浦安にて小型移動式クレーンの運転技能講習を行います。近県で小型移動式クレーンを取得したいという方はぜひこの機会にご受講ください。小型移動式クレーンに関しては本業で毎日触っているドライバーが講習いたしますので、より現場に即した注意点もお話しできます。ぜひ弊社でご受講いただければと思います。小型移動式クレーンは岡山トレーニングセンター。はい、32番はこちら脚立で、これが6尺の脚立って言われるもので、1800m80cm の壊した時に、はい、ハウスを、玉掛けをする時にです、ね、上に上がったり、する時に使ったりします。最近なんかはしごタイプでこう伸縮するやつがあるみたいなので、それなんかで、ね、結構コンパクトになるので使いやすいかなと思います。続きまして33番、竹ぼうきっていうのは、この竹ぼうきっていうのがポイントでして、荷台をね履くためにもこの竹ぼうき使いますし、現場でね道路清掃の時なんかにもねこういった竹ぼうきは使います。続きまして34番、34番は養生テープですね。養生テープはですね、ハウスの中で窓とかですね、ロックが外れないようにね、養生テープでしっかり養生して、てるようにしてます。あとですね、コンバインとか、コンバインのなんか取っ手があるんですけれども、そこがね外れないように全部にねこのテープを貼っていったりします。ぐるぐるっと巻いてね、結構結束にも使えますね。続きましてこちらが35番、こうバラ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 するものに対してはですね、ラップ巻かれている状態のことが多いんですけれども、人としてやっぱ、ラップ車に積んでおけばですね、緩んだ時なんかはこの上からねかけることできますので、パレットに小物を積んだをたくさん積んだ場合とかっていうのが結構荷崩れするんです。一つ一つ小箱することできませんので、こういったラップでぐるぐるぐると周りをね巻くことによって、ギュッとねまとまりのある荷物にするという感じになりますね。続きまして、36番、オイルスプレー、まあ、いわゆる556みたいなタイプのスプレーですね。浸透オイルみたいな感じですね。日頃のジグのメンテナンスに使うんですね。言ったレバーブロックのこの動く部分とかですね。ラッシングベルトのギアの部分とかですね。他ね、シャックルなんかがちょっと動きづらくなった時とかはもう速攻性がありますので、こういったオイルスプレーを使います。続きまして37番、折りたたみノコギリですね。通常そこまでね、使うことはないんですけれども、設置場所なんかにですね、もしハウスだとかトイレの設置場所とかにですね、ちょうど玉掛けに邪魔になるところにね、なんかこう木の草とか枝があったりした場合はですね、こういったものでねちょっと取り除いてかけたりすることもあります。通常そこまで使わないんですけども、あったら安心するかなという道具ですね。38番ですね、折りたたみのカラーコーンですね。伸縮性のあるカラーコーンですね。私たちね、こうアウトリガーを張ってね作業します、そういった時にですね、現場内であってもやっぱり車の出入りとかですね通行があったりしますので、やっぱりこういったものをね箇所箇所にね、車の後部とかに、ね、置くことによって危険性を、知らせるという感じですね、注意喚起できるかなというところでこういったね、ものも積んでおります。あと39番ですね、これはねちょっと番外編になるんですけれども、ミニラッシングですね。細いですね。細いんですが、長さ的には、多分4メートルぐらいなのかなというところですね。厚みないですね。これを使うときとしたら、椅子を運ぶときとかですね。例えばカラーコーンもでもいいんですけれども、あんまり力はいらないんだけど、縛りたいなというところで、使えたらロープでもいいんですけれども、ロープ使い切った場合とかですね、最悪の場合はこういったものを使ってですね、捕獲補助ができると。で、40番目、4点釣りのワイヤーですね。はい、これは3メートルのワイヤーになるんですけれども、このチグハグになったりとかですね、バランスが悪くなったりということがなくてですね、あとワンタッチでフックにね玉掛けもできますので、ね、使いやすいということで、ハウスなんかに行くときはねすごく、便利で使えますね、はい、ワイヤーの先にもフックがもうついてる状態ですね。はい
はい、ということでね、ナラトンユニークセリフにね、積んでおきたいジグ40銭をね、やってまいりました。その他にもですね、私がもう自作で作ったパレット釣りとかです、まあ角当てのね、木の角当てなんかもね、あるんですけれども、でもまあ今回ね、紹介したのは積んでおけばね、まあ問題ないかなというところですね。他にもですね、こんなの使ってるよっていうのがあればですね、またコメント欄の方でね、まあ教えていただけるとね、参考にしたいと思いますので、よろしくお願いします。少しでもね、参考になればと思いました。よかったと思われたらですね、グッドボタンとチャンネル登録よろしくお願いいたしますね。X、TikTok、Instagram の方もやっておりますので、そちらのフォローもぜひよろしくお願いいたします。人手不足の方はね、ぜひね、指製ロジによろしくお願いいたします。それではまた次回の動画でお会いしましょう。ごきげんよう、さよなら。2024年2月1日よりテールゲートリフターの特別教育の受講が義務化されます。それに伴い、ユニセルジでは毎月特別教育を実施いたします。テールゲートリフターの受講を、ね、置かないとテールゲートリフターの業務につけないということになりますので、ぜひね、ふるってこの機会に特別教育をね、受講していただければと思います。またユニセルロジでは出張講習も行っておりますので、遠方開催をご希望の方はお気軽に弊社までお問い合わせください。本日もご視聴ありがとうございました。ユニセルロジでは今後も新人ドライバーの研修動画を更新していきます。グッドボタン、チャンネル登録よろしくお願いします。それではまた次回の動画でお会いしましょう。